2020年度、大学入試が大きく変わります。センター試験が廃止されて、新しく大学入学共通テストが始まります。記述式の問題が導入され、英語で話す、書く力の評価が加わります。共通テストの導入だけではありません。早稲田大学政治経済学部の入試で数学が、AO や推薦入試で学力調査が必須になるなど、これまでの入試の常識が大きく変わります。新しい大学入試では、どんな学力が求められるのでしょうか。これまでの覚えた知識を問う問題から、思考力、判断力、表現力を問う問題に変わります。具体的な特徴を見ていきましょう。新しい入試では、問題文が長くなり、文章量がぐんと多くなります。数学でも文章量が圧倒的に増えていることがわかります。計算問題だけではなく、文章を正しく理解できないと回答できない問題です。長文を素早く正確に読み解く読解力が求められます。二つ目の特徴は、グラフや図表を使った問題が増えることです。一つの文章を読んで回答する問題から、表やグラフ、新聞記事や契約書といった複数の資料を読み解いて答える問題に変わります。たくさんの資料から必要な情報を探し出す力が求められます。日頃から図表に慣れておくことが大切です。時事テーマの問題も増えます。例えば、オバマ前大統領が広島を訪問した時の話題など、教科書には載っていない最近の話題から出題されますから、日頃からニュースを見て時事テーマに関心を持つことが大切です。記述式の問題が加わることも大きな変化です。国語と数学でマークシートに加えて、指示に従って100字程度の文章を書くような問題が出されます。文章力が試されます。回答用紙を見てみましょう。問題の量がとても多いことがわかります。記述式に時間を取られてしまうと、マークシート問題の時間が足りなくなります。文章を早く書けるように訓練しておきましょう。ご覧いただいたように、新しい大学入試では、暗記や受験テクニックが通用しない問題に変わります。お父さんお母さんの受験体験が通用しないとも言われています。ところで、お子さんは長い文章を読んだり、論理的な文章を書くことが苦手ではないでしょうか。ニュースに関心がありますか。将来、お子さんが大学入試で苦労しないように、今のうちから対策をしておきましょう。それでは、どんな学習をすればいいのでしょうか。学習アドバイザーで、大学入試改革にも詳しい清水明弘先生に伺いました。大学入試だけでなく毎日の学校の授業でも新しい学力が求められるようになります。学校だけで身につくものではありませんので、家庭学習がますます重要になってきます。受験生になってからでは間に合いませんので、早くからトレーニングをしていき、本質的に学力を伸ばしていきましょう。新聞はとてもいい教材になります。例えば朝日新聞の1からわかる、うちの塾プラスティでは小学生から使わせてもらっています。まず大人が読むことから始めてください。日常的な場所、例えばリビングに新聞を置いてみましょう。スポーツ面やテレビ欄などお子さんが興味を持ちそうな記事を置いたり切り抜いたりしておくのもいいでしょう。子どもたちにはいつも朝日新聞を見せていました。子どもは狭い世界で生きていて、学校と家くらいしか知らないんです。周りにリアルな世界が広がっていることを新聞で教えました。読解力をつけるのは新聞が一番なんです。新聞は毎日新しいものが届くからすごく楽しいんです。ほんのちょっとずつ一つの記事を読むだけでも十分です。リビングでお母さんが新聞を広げていると、子供が何を読んでいるのと覗き込みますよね。これがいいんです。リビングに新聞がある環境が何よりも大切なんです。まずお母さんがリビングで新聞を広げることから始めてください。リビングに新聞がある暮らしをおすすめします。皆さんこんにちは、清水明弘です。
今日は朝日新聞を使った今日からできる勉強のやり方を2つご紹介します。ちょっとした工夫で楽しく小さいお子さんからも学習できますので、ぜひ今日からご家庭で取り組んでみてください。2020年度大学入試が大きく変わります。全科目で時事ニュースに関する出題が増えています。そして図や表を読み解くような問題がたくさん出ます。しかしその図や表を素早く読み解いて問題で回答するという力をつけていなくて困る生徒がたくさん出てきています。小さい頃から時事ニュースや図表に慣れ親しんでおくことが大切になってきます。朝日新聞を使った勉強法1つ目、一からわかるの線引き学習です。図表を読み解く力がつき、時事ニュースへの関心が広がってきます。一からわかるは朝日新聞の最新のニュースをわかりやすく解説しているコラムです。難しい漢字には振り仮名が振ってありますので、小さなお子さんから取り組んでいただくことができます。ステップ1、一からわかるを切り抜いてノートに貼りましょう。ハサミやカッターを使って生地を切り抜いているうちにやる気が出てきます。手を動かしていきますので脳の刺激につながり、記憶に残りやすくなります。ステップ2、本文全体を読みましょう。わからない言葉や漢字は読み飛ばしてもらって構いません。まずは本文全体の意味をざっくりつかむことが大切です。ステップ3、図表と一致する文章に線を引きましょう。図や表やイラストを見て本文の中で詳しく説明している部分に線を引いてみてください。図表と文章をジグザグに読みながら情報を照らし合わせるトレーニングです。ステップ4、比べてみましょう。親子で取り組んで見せ合って比べてみてください。正解は一つではありません。関係があると思うところはどこでも線を引いてみてください。探し出そうと思って線を引くだけでトレーニングになります。知らない言葉を書き出して意味を調べると知っている言葉がどんどん増えていきますので、ぜひやってみてください。お子さんが関心を持ってくれそうな取り組みやすいテーマから始めてみてください。小学校低学年から始めてみてもいいでしょう。朝日新聞を使った勉強法2つ目、転生人語の書き写しです。転生人語を書き写すことで読む力と書く力が鍛えられます。ステップ1、転生人語を切り抜いて貼ってみましょう。書き写す前に音読をしてみるといいでしょう。ステップ2、転生人語を一字一句書き写す。丸や点、かぎ括弧も同じように写します。ステップ3、言葉を調べる。新しく知った言葉の意味を調べてみましょう。はい、小さくて読めない場合は親御さんが大きな字で書いてみてください。目標タイムを設定してみてください。例えば10分間で何文字を写せるかのようなゲーム感覚でやってみるといいでしょう。